トイボールファクトリーです。今回はリボン100イブリート回を2色のサファイアブルーでテッカテカに塗装していきます。箱はこんな感じ。リボン100イブリート回は2016年4月に発売されたキットです。僕の愛するセガサターンのゲーム機動戦士ガンダムガイデンザ・ブルーディスティニーに登場したモビルスーツで、深い青の機体と真っ赤な両肩が印象的でした。相当マニアックな機体ですが、ついてこれるかな。それでは作っていきましょう。ということで、今回はリボン100イフリート回を作っていきますよ。機動戦士ガンダムガイデンザ・ブルーディスティニー3部作は、高いストーリー性とスピーディーな 3D アクションシューティングというゲーム性で、他のゲーム機を圧倒する完成度を誇る傑作ゲームですね。異論は認めませんよ。そのゲームに登場するイフリート回、ブラウン管に映る姿はとても印象的で強烈に記憶に残っています。高速ホバー移動で翻弄されて何度も悔しい思いをしましたね。模型を作るにあたり、ゲームに登場した時はどんなだったのかなと YouTube でプレイ動画を見たんですが、なんと登場回数2回。それだけ？もっと何度も登場してしつこく主人公を苦しめたと思っていたんですが、まさかの2回だけ。本当に？イフリート界に何度もやられたせいで、イフリート界が何回も戦場に現れるシーンを繰り返し見ることになり、記憶が曖昧になってしまったんでしょうか。おじさんの記憶力は本当に当てにならないな。年齢を重ねるごとにえぐいくらいに記憶力が落ちているのでしょうがないですね。ちなみにこのテカテカ塗装動画もどうやって塗装していたかを記録して、後で参照するための備忘録として始めたというきっかけもあります。本当に全部忘れちゃうんですよね。動画を撮る前に作ったプラモの塗装レシピはもうほとんど覚えていません。あーやだやだ。今はちゃんと動画に残してあるので問題ないです。あの色はどうやって塗ったんだっけと思い出すために自分の動画を見てはよく寝落ちしています。おじさんのろか話はいいんだ。それよりプラモだプラモ。イフリート界はとても印象的な機体ですが、登場機会がセガサターンのゲームだけでマイナーすぎるなぁと思っていたんですが、最近は対戦ゲームや漫画にも出るようになったのかな。マイナーなモビルスーツだと思っていたらいつの間にか有名になっていて、今ではキット化までされていい時代ですね。リボン100はこういう知名度は低くてもかっちょいい機体を100分の1で作ってくれるのでありがたいですね。いいぞ、持ってやれリボン100。そしてこの肩パーツですよ。まさかの一体成形。どうやって肩から抜いてるんだ。エグザムシステムを搭載するイフリート界は本来全身が青色に塗装されているはずですが、パイロットのニムバス・シュターゼンの趣味で肩が赤く塗られているとか。ジオン軍って結構機体のカラーリングなど個人の裁量に任せているところがありますよね。敵役を引き立たせるためにカラーリングを変えるといった作劇上の都合なんでしょうけど、ジオン軍は兵士の数が少ないから士気を高めるために機体のカスタマイズを許されていたなどと妄想を膨らませるのも楽しいですね。ということでヒートサーベルも組み立てが完了しました。全てのパーツの仮組みが終わったので全体を組み上げていきます。 HG に比べるとパーツが大きい。組みやすくて助かりますね。ディティールも細かい。ゲームに比べるとかなりアレンジが施されていて密度が上がっています。当時のゲームからは想像もできない精密さで情報量が半端ないですね。頭を取り付けて、
これでイフリート界の仮組完成。ズームアウト。トゲトゲやな。ゲームより型のトゲトゲが増えてる気がする。エグザムを搭載した頭部が設定通り大きいですね。頭部の可動範囲は思ったよりあるな。上下にもちょっとだけ動きます。腕も二重関節、ヒートサーベルを振りかぶることもできます。おー、かっこいい。動力パイプがつながってる割に腰の可動域も結構あります。膝も二重関節。ここら辺は近代ガンプラなので当然といえば当然ですね。この足首が面白い。ポリキャップが左右にスライドするようになっていて、設置に融通が効くのでいいですね。しかしヒートサーベルがむちゃくちゃ似合うな。ゲーム本編ではミサイルばっかり言っていたような気がしますが、きっと僕の記憶違いでしょう。背面の密度も高い。ヒートサーベルはこのラックにつけるんですね。いやー、本当にかっこいいな。二刀流7がたまらない。それではバラして塗装前の処理を行っていきましょう。もうイフリートカイ君すぐ暴走する。さてさて、こちらは前腕部。肘のところに穴モールドがありますね。これをピンバイスで穴を開けてディティールアップしていきましょう。よっこいしょと。ピンバイスにドリルを取り付けてパーツに穴を開けていきます。違いがわかるかな。もう一本も開けちゃいましょう。比較してみると穴モールドが深くなってコントラストが強くシャープな感じになりました。他のパーツもどんどん開けちゃいます。ピンバイスで穴を開けるのはあんまり技術も時間もいらないディティールアップなのでお手軽でいいですね。再び前腕部。パーツの真ん中にパーティングラインがありますね。ファンテックの超高スクレーパーでカンナがけして消しちゃいましょう。簡単に消えるパーティングラインはいいパーティングライン。筋彫り銅のマジックヤスリ600番から1000番までヤスリをかけてカンナがけの跡を鳴らして、あ、この後嫌な音がしますよ。お気をつけて。フィニッシュプレートで磨いてヤスリ傷が消えているかどうか確認します。テッカテカになりました。ここまで下地が綺麗になると塗装するのが楽しみですね。こちらはあまり好きじゃないパーティングライン。ディティールの間にパーティングラインがあって処理しにくいです。無理してディティールを増やさなくてもいいのにな。ちまちま処理するのはめんどくさいのでディティールごと削り取ってしまいます。下村アレックのぐるぐるバーでゴリゴリ削ってマジックヤスリで鳴らしていきます。あ、またフィニッシュプレートが出てきますよ。苦手な人はお気をつけて。あんまり音がしませんでしたね。これでパーツがテッカテカ。ディティールが足りないと思ったら後でデカールでも貼りましょうかね。さてさて、楽しい塗装の前にマスクのフィルターを交換しますよ。防塵フィルターが黒くなってるなぁ。うら真っ黒。これはもう交換しないといけませんね。ラッカー塗料には有機溶剤が含まれるので、ちゃんと換気をして、有機ガス用防毒マスクをつけて作業しています。新しいフィルターと吸収管を取り付けて、これでまた塗装を楽しめますね。それでは楽しい塗装の時間です。動力パイプの塗装を行っていきます。軟質パーツにラッカー塗料を塗装すると剥がれてしまうのでガイアマルチプライマーで食いつきを良くします。続いて EX ブラックを塗装。プライマーを塗装しておけば軟質パーツを曲げても塗料が割れなくなるんですよね。不思議。続いてメタルカラーアイアンを塗装。いい感じの近未来材質っぽさが出ております。続いてフレームを塗装。こちらも最初は EX ブラックを下地に塗装しますよ。塗りにくいところから塗装して全体を塗装していきます。続いてメタルカラーアイアン。フレーム関係もこの色で塗装しました。
とても使い勝手がよろしい。お次はスターブライトゴールド、スラスターの内部の塗り分けを行います。マスキングもせずに塗装して、さらにメタルカラーアイアンを塗装、側面から塗料を吹きつけるズボラマスキング、隠蔽力が強い塗料なのでこれだけで塗り分け完了。続いては白い装甲パーツ、こちらも EX ブラックを下地に塗装して、スターブライトシルバーを塗装。今回は武骨な感じを出したかったのでパールシルバーは塗装しませんでした。ついでに肘関節もシルバーで塗り分け。続いては黒装甲、ここでも EX ブラックを下地に塗装。今回全部 EX ブラックを下地に塗装しています。続いてはスターブライトアイアン、最近僕の中で流行っている気がする塗料です。素晴らしい輝き。お次はクリアブラック、スターブライトアイアンはいい色なんですがもうちょっと暗い方が好みです。クリアブラックを塗装してブラックキャンディー塗装にしてしまいますよ。ということでクリアブラック2層目、クリアブラックを重ね塗りすることで重厚感のある金属的な質感を表現しています。ということで3層目、僕の好み的にはだいたい3層ぐらい塗り重ねることが多いですね。いい感じ。続いては青装甲、 EX ブラックで塗装していきます。こちらは暗い方の青色、何でもかんでも黒で塗りつぶしてますが、金属は光をほとんど通さない性質があるので光を通しにくい色である黒を塗ることで金属の再現をしてるんじゃないかなと思っています。黒の上にサファイアブルーを塗装してメタリックな輝きを得られました。美しい。そして EX クリアでクリアコート、今回は3層のクリアコートを行いました。テッカテカということで、今回のメインコンテンツ青色の装甲2を塗装していきます。こちらも EX ブラックを下地塗装。おいや、なんかパーツにまだらの模様が、なんだこれ、めっちゃ気持ち悪い。気持ち悪いので拭き取っちゃいます。良い子は真似しちゃダメですよ。上から塗装して完全回復。良い子は塗装を乾燥させてからヤスリがけして塗装をし直しましょうね。ホコリが大量についたりして悲惨なことになりますよ。続いては GX メタルダークブルー、さっきのまだら模様は指の油がパーツ表面についたものだと思われます。一応パーツは洗剤につけて洗っているんですが、ちゃんと落ちてないことが結構あるのでたまになるんですよね。青色装甲に GX メタルダークブルーで塗装して下地を作って、ミスタークリスタルカラーサファイアブルーを塗装。サファイアブルーは下地の影響を特に受けやすい塗料で、下地の色をほとんどそのまま出してしまいます。その性質を利用して EX ブラックよりは明るい GX メタルダークブルーを下地にすることで、黒下地のサファイアブルーよりも明るいサファイアブルーを表現してみました。GX メタルダークブルーよりも深みのある青色になっていますね。ということでクリアコートを行っています。今回はコンパウンドでの磨きを行うので3回クリアコートを行いました。テッカテカやね。 EX ブラックを塗装。どんだけ塗るね。肩などの赤いパーツを塗装します。大量に EX ブラックを使うので在庫を抱えているように思われるかもしれませんが、基本的に予備が1本か2本あるだけですね。大量に買っても使うまでに古くなって劣化する可能性もあるので、できるだけ新しいものを使うようにしています。スターブライトゴールドを塗装した上にクリアオレンジを塗装しています。イフリートの赤色はオレンジ寄りの赤色なので、この色の上にクリアレッドを塗装して狙った色にしていきます。ゾゴックの時にやった塗装と似ていますね。何度かクリアレッドを塗り重ねて好みの色にしていきます。塗り重ねで色を調整するので狙った色にするのは難しいですね。これでいいかな。 EX クリアでクリアコート、色が濃くなってる。乾燥中にもっと濃い方がいいかなと思って、もう一回クリアレッドを塗っておきました。こちらも3回ほどクリアコートしておきました。
しっかり乾燥させた足のパーツです。なかなかいいテッカテカになってますが、もっとテカテカにしたいところ。ショーアップのスーパーカットコンパウンドをポリッシュで磨いてテカテカにしちゃいます。タミヤのコンパウンド用クロスに研磨剤をちょっと出して、パーツ全体にちょこちょことまぶしてから全体を優しく磨いていきます。パーツのエッジを削らないように広い面を中心に磨いて、テッカテカ。磨いてないパーツと比較すると一目瞭然、反射のエッジがはっきりしていますね。これが気持ちいい。今回はフィニッシュコンパウンドでも磨いちゃいましょう。テカテカになるのが楽しいんですよね。ああ出しすぎちゃった。研磨剤が見えなくなるまで磨くのがいいそうですよ。研磨剤が少しずつ砕けていくことで、より細かく磨いていることになっているそうです。テッカテカ。比較してみると全然違う。たまらないね。肩を赤く塗装しちゃうパイロットはきっとテカテカ塗装も好きなはずと考えると、テカテカ塗装もリアルに感じます。あれ、また EX ブラック。はい、マスキングしたパーツを塗装していきますよ。脚部ミサイルポッドと肩のパーツの色分けが必要だったので、マスキングして塗装しています。100分の1のキットなので、マスターグレードとごっちゃになってしまいますが、リボン100はどちらかというと HG に近い構成のキットで、時々色分けが足りないところもありますね。まあパーツが大きいのでマスキングはしやすかったです。こういう割り切りがリボン100のいいところでもありますね。肩のパーツの内側をスターブライトアイアンで塗装して、マスキング塗装終了。マスキングテープを剥がしていきます。塗装したらすぐに剥がすのがコツだそうです。マスキングテープが溶剤を吸って、その溶剤が塗膜に染み込んで塗膜を荒らしてしまうことがあるそうです。はい、バッチリ塗装成功。マスキング塗装は苦手意識があったんですが、最近は苦手に感じなくなってきました。まあ簡単なところだけですが、こうやって成功体験を増やしていきたいです。さあデカールを貼っていきますよ。水をたっぷり含ませたスポンジの上にデカールを置いてって取りづらい、掴みにくくて仕方がない。全然取れない。取れた。はい、こちらはウレタンフォーム。木のブロックの上に置いて作業しやすい高さにしています。デカールを貼るときにパーツが転がってしまうので、これだったら動きづらいかなと買ってみました。デカールのりを使ってデカールを貼っていきます。デカールをしっかり貼り付けるためにデカールのりを使っていますが、マークセッターの方がいいんでしょうかという質問を時々いただきます。似たようなもんじゃないですかね。よくわかんないです。はい、どうもおじさんですよ。よくわからないといえば、以前使うのを断念したデカールスキージーですが、本来はスポンジ部に水を含ませて使うのが正しいそうで、以前は間違った使い方をしていたんですね。改めて挑戦と言っていたら綿棒が出てきてしまいました。普通に考えればデカールスキージーの方が性能は良さそうなんですが、綿棒でデカールを貼るのに慣れすぎていて、新しい道具に順応できていないようです。これだからおじさんは。あ、でもデカールの圧着はしっかりできますね。ギュモッと貼り付く感じがとてもいい。はい、足首のパーツです。細かいディティールを丸ごと削り取ってしまったのでシンプルになっています。こちらに配給パーツの G レップゲートレスエッチングパーツを貼り付けてディティールアップをしていきます。爪楊枝に水性接着剤のデコプリンセスをちょっとつけて、パーツにつけてエッチングパーツを貼り付けていきます。この接着剤をつける道具として爪楊枝の代わりにグルーアプリケーターというものがあるそうですね。爪楊枝より使い勝手がいいんでしょうか。今度買ってみようかな。接着剤を狙ったところにつけやすくなったりするんでしょうか。接着剤がはみ出しがちなので、それが防げるといいですね。はみ出した接着剤は水で濡らした綿棒で拭き取ります。
接着剤が乾いてしまっても台所用強力洗剤マジックリンを使えば拭き取ることが可能です。修正が楽なのでいいですね。ということで、前回の仮面ライダーオーズの動画へのコメントありがとうございました。高評価とコメントがたくさんいただけましたよ。オーズは大人気ですね。それではコメントを返していきましょうかね。塗装は何から始めたらいいですかというご質問。僕の初めての全塗装はマスターグレードサザピバージョン KA なので、これをおすすめします。ダメかな。まあ好きなものを作るのが一番だと思います。キャンディー塗装でめっちゃテカテカなサザビーが欲しいと思ったのが僕が塗装を始めるきっかけでした。欲しいものを手に入れるためにはどんな手段も厭わないというおじさんなので、そういう情熱があると何から始めても大丈夫だと思います。僕はそういう方法しか知らないんですけどね。続いては、なし字もそうだけど失敗しながら上達するのが模型の良いところ、やって覚えろだねというコメント。そうなんですよね。本や動画でやっていたことを実際にやってみると理解度が全然違うんですよね。やってみて初めて気づくことや見えてくる世界があるんですよ。そこで失敗してどう改善できるかなと思案するのも模型の楽しみですね。お次はご質問。仮組みしてからパーツを外す際はパーツオープナーとか使っているのですかというご質問。はい、分解するときはパーツオープナーは使ってますよ。他にも調色スティックもよく使います。確かそういう動画を自分で作った覚えがどれだったっけ。おじさん全部忘れちゃうので誰か教えて。がっちりハマってしまって外せないパーツありますよね。そういうパーツを調色スティックで無理やり分解しようとすると調色スティックの方が負けて曲がってしまうことがよくあります。ユリゲラー気分が味わえます。いくつかあったコメントでテカテカへの欲望でグリードになっちゃうというコメント。テカテカが好きすぎてこんな動画まで作ってるんだから、もはやおじさんはグリード化していると言っても過言ではないのかもしれません。続いては、トイボールさんの制作は雑誌の作例記事になってもいいのではと素人ながら思ってしまうのですが、 CMYK じゃこの美しさを再現できないですよね。動画というフォーマットが普及していい時代になったと思いますというコメント。すっごい褒められてる、ありがとうございます。もったいないことです。写真だとテカテカ感がうまく伝わらないなぁと感じていたのも動画を作るきっかけの一つです。そこでマジンガー Z のテカテカターンテーブル動画を撮ってみたところ、めっちゃかっこよく撮れたので今もこうやって動画を作っているわけですね。どんどんいきますよ。トイボールさんがフィギュアライズとか HG クラスのサイズを制作する所要時間ってどのくらいなんだろうという疑問をいただきました。どれくらいだろう。最近はかなり早くなっているので作業だけで20時間くらい。一番時間がかかるのは乾燥時間かな。編集時間の方が長いかな。続いては、オーズは古代の王様の設定もあるのでデカールがあることで気品が出てて素敵だなって思いました。好きな発想ですというコメントありがとうございます。そういや他の方からも指摘があったんですが、オーズは古代の戦士じゃなくて王でしたね。指摘の仕方がみんな優しい。完成させたプラモの撮影ブースはどんなものを使っているのかが気になるので教えていただけると助かりますというご質問。背景にハイミロンブラックという光を吸収しやすい布をぶら下げて、さらに撮影用の LED ライトを大量に配置して撮影してます。映像でお見せしたいところですが、何分余計なものがやたら映り込んでしまうのでね、片付けるのも大変なんですよね。まあそのうちやるかもしれません。こんなところでしょうか。またコメントいただけたら返していければと思います。それではデカールのフィルムを剥がしていきますよ。明日のデカールはフィルムが剥がせるのでデカールの段差が出ないのがいいんですよ。デカールのりでしっかり貼り付けて1日乾燥させてからフィルムを剥がしていきます。
デカール用ピンセットのエッジの部分を使ってフィルムを少しずつ剥がして、つかめるようになったらゆっくりまっすぐ剥がしていきます。うまく剥がせないという質問もよくいただきます。僕のやり方はピンセットで剥がすときに、ピンセットをデカールと平行に動かすとフィルムだけ剥がしやすくなると思います。逆にピンセットを自分の体側に引っ張るとデザイン部分も剥がれやすくなります。手前に引っ張っちゃうとデザイン部分にも剥がれる方向に力がかかっちゃうんですよね。細かいことですが結構重要だと思いますよ。ということで、うまく剥がせました。まあちょっとくらい剥がれてもダメージ加工だと思えば気になりません。剥がしたフィルムを貼り付けたマスキングテープを剥がして、これにてフィルム剥がし終了。こちらは物合いのパーツ。輝きが足りないので、ガンダムマーカー EX、ガンダムメッキシルバーで裏打ちしちゃいましょう。マーカーをよく振ってから塗料を押し付けて出して、はめ込み。はい、キラキラー。レンズの周りをリードベルチャーで塗装しようかとも思ったんですが、暗くなっちゃうのでこれでいいかな。組み立てって、ほらこんなに明るい。かっこいい。そして付属のシール、下出るカラーで塗ってもいいんですが、シールの方がキラキラしているのでそのまま使います。ピタッと貼り付けて爪楊枝で圧着。これでよし。ということで、すべてのパーツが整ったので、並べて組み立てていきます。めっちゃテッカテカやな。ごつくてテカテカでなんか新しいな。頭を取り付けて、これで完成です。ズームアウト。テッカテカ。イフリート界はジオン系の機体なんですが、胴体部分は連邦系のデザインなんですよね。なのでジオンの曲面ヌルテカと連邦系のカクカクテカテカが絡み合う不思議なテカテカになっていますね。今までにないテカテカ。これはゴツくてテカテカでゴツテカ。ゴリラ的な力強さも感じます。ということで、今回はリボン100イフリート貝を2色のサファイアブルーでテッカテカに塗装しました。下地を変えることでサファイアブルーを2色使いして面の複雑さを出してみました。結構うまくいったと思います。ディティールの多いキットだったので複雑さがより強調された感じがします。かっこいいね。ということで、リボン100イフリート貝を2色のサファイアブルーでテッカテカに塗装しました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。トイボールファクトリーでした。めっちゃごついなぁ。